ぷーだよー今日のオープニングはひなぷーがお送りします。イエーイ。1分ぐらい、あ、優しいねそれでは1分ぐらいひなぷーのコーナーなので、でもひなあんま喋れないので、ちょっと雪見大福食べたいと思います。突然ね、イエーイ、もらった。これはスイートポテト味。あ、いい感じですよ。ほら、あ、近くない？あ、食べさせてほしい。え、あ、黄色じゃん。黄色、色。消えたぞ。うん、ずるい。いらないって、みんな。ずるい、ずるい。食べます。でかいな、一口。おいしい。いいな。もう一個食べるの？食べたい。うわうわ怪物じゃねえか。やば。あ、おいしいね。うん。ね、ひな喋れないんだけど。これは。やっぱね、もちもち、あの、あれが大事だよ。あの、タイミング食べる。うん、ついてるからね、もちろん。ちょっとどうしよう。デブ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 。歌。はい、そんなところで。そろそろ時間が来たようなので、タイトルコール。原宿発神宿です。始まるよ。なんだったんだ。ゆるすぎるぞ。ゆるすぎる。すいませんでした。はい、さあ始まりました。アメステージプレゼンツ神宿レギュラー番組、原宿発神宿です、まずは全員でご挨拶をしたいと思います。皆さんこんにちは。私たち原宿発、せーの、神宿です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。イエーイ。もうひなちゃんいやね、惜しかった。ただただやっぱ初めて食べたでしょ。初めて食べた。本当にやってくれちゃってるよ。でもやっぱ何味が好き？雪見大福は普通のやつ。ノーマルね、ノーマルね、雪見大福みたいな顔してるからね。何？はい、それではね、この番組は私たち原宿発のアイドル神宿がお届けするレギュラー番組です、本日は第2回目の放送になります。まだまだメンバーの名前覚えられないよという人のために1人ずつ自己紹介をしていきたいと思います。はい、はい、じゃあまずはミカチンから。はい、ミカチンワールド全開中。ありがとう、あなたのハートに握手しちゃいます。一ノ瀬ミカ16歳です。ミカチンって呼んでください。せーの、ミカチン。ありがとう。次はナッピー。何なの？何なの？はい、ラッキーハッピーナッピー。負けず嫌いでアイドルオタクの17歳関内の方です。ナッピーって呼んでください。せーの、ナッピー。ありがとう。次はひな。はい、夢は小豚の世界の姫様、ひなぷーこと岡山ひな19歳です。ひなぷーって呼んでください。せーの、ひなぷー。はい、この番組を見ているあなたも、そこにいるあなたも一緒にどんどんメイクやってください。いきますよ、せーの、神宿メイリン、メイリン、メイリン、メイリン。はい、みんなのドキドキにシュートします。メイリンこと橋間メイ18歳です。メイリンって呼んでください。せーの、メイリン。はい、ありがとうございます。じゃあ最後はミキ。はい、ミキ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 君に夢中、あなたも私夢中になれ、ミーニャンこと橋間ミキ20歳です。ミーニャンって呼んでください。せーの、ミーニャン。ありがとうございます。画面の端から映らないの。すいません。すごいブサイクだった今。うん、アイドルじゃない。映り込んだわ。
はい、始まるよ。さあ、この番組ではコメントを募集しています。コーナーの合間に皆さんからのコメントを読んでいくので、どんどん送ってください。これ最新のコメントってどっち？最新のコメント、はい、もう早速ね、来てますね。オッケーオッケー。あ、やべ、みんな可愛い。ありがとう。昼のテンションわらわらって来てる。今日は ね珍しくお昼なんです。そうだよね、お昼。そう、結構ね、放送するとき夜とか夕方、ね、夕方が多かったんですけど ね今日はね、もう人がたくさんいるお昼の原宿で放送しています。ね、見に来てくれてる方もね多いですね。こうなんかやっぱ昼だとね、すごい暖かくて、今日も天気良くて、ね、お出かけ日和、ね、なんか寒い中ね、見てもらうよりもやっぱ暖かい状態で見てもらうのがすごい、ね、いいね。みんな暖かいかい、外は。どうかな、もっといい天気、日曜日、エンジョイ。映ってるよ、映ってるよ、ね。まあ、見に来てくれてる方もテンション高いですね、相変わらずね。はい、さすがだな。ね、いや今日ね、すごいね、人がたくさん通ってるのでね、よかったら ね立ち止まって見てくれればいいよね、みんなね。神宿だよ、みんな、原宿のみんな。神宿だね、神宿だぞ。あ、なんか知らない人も結構見てくれてるね。あら、嬉しい、嬉しいね。神宿だよ、みんな。神宿です。ね、あ、すごいコメントもすごい来てるんですよ。うん、ね、レイリーウィンクしてって。いや、もう無理ですね。あー、カープになっちゃってる。3、2、1できてた、できてた。できてるんじゃない、できてるんじゃない。こう映像だとうまくいくのよ、うん、本物見ちゃうともうプルプル、あ、右目閉じてもプルプル、うん、はい、あれだってずっとこの番組また楽しみにしてたから、またやってくれて嬉しいです。だって、ありがとう。嬉しい、嬉しい、こういうコメント嬉しい ね緊張でお腹が痛いってどういうことなの。何が緊張してるんだろう。こっちがお腹痛いって言いたいよね、緊張してね。頑張れよ、ひなぷんのウィンク。やめて、今日ね、見ないふりしてたのか。雪見台風で終わっちゃったからね。はい、あっち見て、はい、3、2、1。わ、おー、ひなぷーが、ち声がすごいから。今日は朝から寄せたから、ひなぷーちょー可愛いでしょ、あれ。ちょー可愛い、可愛くしかない。私、ナッピーのね、ウィンク見たいんだよ。ねえ、いや、絶対にやんないぞって。やばそう、ナッピーのウィンク見たいのよ。ナッピーのウィンクまで3、2、1。ミカチンも行ってみますかね。なんで宮戸のアイドルって何。宮戸じゃないですか。じゃあ芸人じゃないわ。はい、やってみよう。3、2、1。出た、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 出た。ごめん、スタートだ。ごめん、セットだ。そう、めっちゃごめん、そういうつもりじゃなかった。セットなの。みーにゃんのウィンクまで3、2、1。出た、かわいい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 、早かったけど、早かった、早かったけど、めっちゃ早かった。マジで、あの子が、いやいいですね、神宿のウィンクが今日見れるっていう神回だったね。やばほんとにね、みんなね、最高、可愛すぎるって来てるよ。あ、本当ですか。うん、ありがとうございます。みちゃん可愛すぎな。まばたき、まばたきって言われてますよ。嬉しいね、嬉しい。ナッピーいいよって言ってる。ナッピー、おお、よかったじゃん。いいじゃん。口ウィンク。はい、ウィンク。まあね、なんかちょっと慣れてない感じ。またやってきた。やりたいから。やりたくないから。めちゃめちゃ面白いな。もう。じゃあそろそろね、もうこの辺でね、ミック終わったところでコーナーに行ってみたいと思います。行きましょう、行きましょう。はい、題して月刊神宿ニュース。イエーイ。ニュースの文字が、赤がいないですね、ちょっと。
は置いといて、はい、このコーナーは、この1ヶ月の間に、起こった私たちに関するニュースを発表していきたいと思います。はい、はいはい、それじゃあ、端からみーにゃんからね、ちょっと発表していきたいと思います。はい、みーにゃんの月刊神宿ニュースはじゃん、初定期落としました。なんやねん落としました。落としました、初めて定期を。なんか友達とか結構定期落としちゃったって言って、でなんかでも結局見つかって、あ、よかったねってなるんだけど、なんか友達がそういうことになってるから、絶対自分は絶対落とさないって決めてたのに、あのいつも乗り換える場所で落としたみたいで、そこに落ちてました。うわ、ね、見つかったの、なんか本当に良かった。もう学生証とかいろいろ入ってて、うん、最悪。すっごい嫌んだミキ、ね、その日は。なんかね、そうね、拾ってもらって届けてくれたって人がいるってすごい優しくて良かったね。優しい人が拾ってくれてね。だからミキ結構最近周りで物を落としたりとか忘れる人多くて、いつも、あ、落としましたよとか、これ違いますかって話しかけてたから、多分いつか自分にもそういう日が訪れるって思ってたの。そしたらまさか本当に落ちちゃったの。いや、あ、あれだね、日頃の行いが良かったっていうことだよね、今のね。そうだね、だからいいことすればいつか自分にも返ってくるから、うん、皆さん、いいことしましょう。いい、なんかいいこと待ってる、いいニュースじゃん。あのさ、ね、その絵のさ、普通ガタンゴトンって書くのにガタンゴートンって食べちゃったっていう話です。いやー、食べたよ。甘えだな。でも土曜日我慢した、昨日我慢した。そうね、ミカ昨日我慢したよ、ね、昨日はね、我慢したんですけど、私がプレゼントしたチャオっていうチョコの飴、うん、それだけは仕方ないから食べてもいいよって言ってあげたんですよ。そう、仕方ないから、それだけ食べた。でもそれはちゃんと、それ以外ちゃんと食べなかった。そう、うんうん、でもやっぱポッキーの日は幸せでしたね。結構でもあれだよね、土日さ、ルール結構守ってる感じで、ね、守ってる、うんうん、でも土日にめっちゃバクバク食べちゃってる。あーあーってきてる。ああ、これはダメだな。でも昔からポッキー好きね。そう、本当にこの日のために生きてる。何味が一番好きなの？あの極細が一番好きなの。わかる、極細3本くらいさ、いけるね。イエーイ、わかる。極細どんなじゃん。なんか極細とかそんなすぐ折れちゃいそうなやつより、私は大人のミルクっていうのが好き。なんな、苦い。いや、え、甘いから。あれは苦いの。甘い甘い。あのね、なんなポッキーのさ、生地あんじゃん、うん、あれがパイ生地なの、うんうん、それがすごい美味しいの。食感がもうボリボリって感じ、うんうん、ボリボリって感じ。ボリボリなの。ボリボリ食べたい、うん、ね、ひなぷんは何？いちご味？ひなぷん、あのハートのやつ。あ、いちごのやつ。あ、いちごのやつだ。美味しいよね。いちごも美味しいね。ね、ポッキーね、いろいろ種類あっていいね。うん、美味しい。幸せでしたという話です。はい、じゃあ次のニュース、みかちゃん行ってみましょう。はい、いや、ほんとね、なんか申し訳ないですけど、いきます。でん、スキンフードにハマってしまった一ノ瀬印。い、丸い。スキンフードって何ですか？はい、
キンフードって何ですか？スキンフード、スキンです。スキンフードにハマってます。スキン、そうって何？これはですね、韓国のコスメブランドなんですけど、なんか、うん、私すごいコスメに興味が高校生に上がってから出てきて、うんうん、ご飯なのそれ、食べれるの？そう、なんと、うん、そう、よくぞ聞いてくれた、食べれるので出てるんです。全てこのスキンフードのコスメ商品、それあとはスクラブとかもあるんですけど、お米でできてるスクラブとか、食べるんじゃなくて顔に塗るってこと？そう、塗って。食べれないの？普通なの。いや、食べれないんですよ。食べれるのかと思って。食べ物をなんか塗り物にしたみたいな。そうそう、お化粧品にして、なんか良さそうだね。すごいね、香りもいい香りがする、いちごの香りがすごいいいんですよ。混ぜてんな。ハマってしまって、アマゾンでいろいろ見てました。なんでだね、ネットでね、買うのね。昔から変わらないね。スキンヘッドって書いてある。スキンヘッドじゃないわ。確かにスキンヘッド、ハゲてないわ。食べ物を食べるの？美容食品、意識高いですね。水おいしい？おいしいよ。じゃあ、みかちゃんは最近そういうなんか美容系の、そう、ハマってるの。ハマってるのね。そう、すごいね、なんか他にね、おすすめのなんか美容とかあります？皆さん結構な方、ミカから聞いたものを仕入れることが多い。仕入れる？仕入れる？買うでしょ？購入でしょ？購入する。ミカめっちゃ知ってるから。そう、だから今度な方もスキンフードはちょっとね、手に入れたいなと。おー、アマゾンで。アマゾンが一番安いよ。ヒナップ最近なんか結構美顔器とか持ってね。あ、そうね、美顔器使ってて、でもあれもやりすぎは良くないから。あ、週2回とか1回でいいんですね。美顔器やってますよ。違う、え、別にちっちゃくなるとかじゃないよ。違う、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 そう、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 顔はちっちゃくなりません。そりゃそうだ。お肌が綺麗になるだけだもんね。お肌が綺麗、あと髪の毛、なんだっけ、ヘアパックしましたけど。バルサミコ、ツイッターで言ってたね。したばっかりじゃん、昨日。そう、昨日したの。今日サラサラだよ、すごく。ツヤってる、ツヤってる。あのね、これね、塗れるとめっちゃ臭いの。え？なんかバルサミコスが入ってるやつで。何それ？ラッシュのやつなんだけど。はいはいはい。めっちゃ臭い。めっちゃ臭い。めっちゃ臭い。漂う匂いが、このすごい臭いよね。ヘアパックって、何？お風呂入る前につけるの？なんか髪の毛を濡らさないで、そのままつけて、で、なんかこういう、なんかこういうのを、え、ちょっとその…え、ちょっと…見たい！見たい！ホントだろ！なんかもう、それ見たい、それ見たい。自撮りあげてね。わかりました。指定してるわ。いや、今度ちょっとやって、やって、やって。わかりました、楽しみ。それ20分置いたらサラサラになります。憧れるので。へぇー、何十分でサラサラなるんだ。やってみたい。ね、やりたい。ぜひやってみてください。髪ショートとかね。ひなんち行くわ。え、うちなんち行くわ。くっさいよ、ほんとに。バルサミコスの匂いがする。バルサミコスだよ。へぇ、みんないろいろ頑張ってんだね。頑張ってるよ。一言なのよ。頑張ってるよ。はい、じゃあ最後ね、メイリンやってみますかね。はい、じゃあメイリンのニュースはこちら。ででん、いいよ、いいよ、いいよ、先にパイピングメモデビュー。え、何があったの？何をやってるの？ちょっとさ、ヒナのヘアパックが良すぎてちょっとニュースだった。した通りのウィゴーさんで買ったんですけど、ね、皆さんなんか結構ね、あのこの前の早稲田祭で、うんうん、私たちあのトークショーに出たんですけど、その時に問題が出されたんですよ。やりましたね。ベレー帽の本当の名称はなんて言うんでしょうって、うん、違うっしょ、はい、今流行りのやつでしょ。今流行りのベレー帽だけど、あ、そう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 、はなんていう名前でしょうって言われて、そう、こういうなんか写真が出てきたのね、ベレー帽の、うん、でみんな普通にベレー帽と思って、みんなベレー帽って書いたのね、うん、ちょっと違ったの、うん、名前がパイピングベレー帽っていうの、本当の名前、うん、みんな略してベレー帽って喋ってたから、うん、もうみんなベレー帽だと思っちゃうじゃん、うん、
で私この前買った時にレシート見たら本当にパイピングベレー帽って書いてあった。え、だからあれの縁があるから、縁があるやつね、やつ普通のやつはベレー帽っていうのあるからね。今今日持ってきたんだよね、ベレー帽。おどう、あそこの縁の部分が、そう縁のとこがあるから、パイピングだね。どうですかね皆さん、かわいい、かわいい。パイピングが枠ってことなのかな。そうだね、縁の縁っていうことらしいよ。枠じゃないね、枠かーってきてる、かーかーわー、今日これでやろうかな、じゃあいいってことかな。かわいいかわいい、かわいい、やったー、ありがとうっていうニュースでした。ごめんね、ひなちゃん。はい、じゃあひなちゃん行ったよ。かわいそう、かわいそう。うん、待ちに待ったひなちゃんの出番です。ひなちゃん、ニュース何？完全な個人的なことなんですけど、何？世界観に行ってきました、一人で。へー、あれだ、そう、私の大好きで大好きで大好きなクリープハイプさんの尾崎世界観さんの博覧会なんですけども、いいよ、一人で。いや、なんかその日全然転んだりいいことがなくて、うん、一人で行ってやろうと思って夜一人で行ってきたんですけど、すげー、そうです、行動力あるよね。うん、吉祥寺まで行きました、私は。おー、行って、で、一人でずっとこうやって見てて、うんうん、ずっと見てて、うん、怖い顔がもう死んでる。で、なんかグッズを買ってきました。おお、え、それこれなんて書いてあるの？世界観って書いてあるよ。世界観、お前ら本当にこれ好きだなって書いてあります。そういうの好きそう。好きです、そういうの好きそう。好きです。あと T シャツも買ったし、ちょっとね、くじも2回引いたし、本当に幸せでした。くじのブルコか。うわー、オタクだー。以上、すごいな、本当に行動力あるよね。そうね、本当に好きなんです、うんうん、ね。はい、ということでね、まあ、全員終わったということでね、もう帽子は外します、はい、私はパイピングベレーも外しますナチュラルに、ナチュラルにね、はい、以上、月刊神アドニュースのコーナーでした。イエーイ、いやー、すごい、すごかったですね、うん、T シャツ見たいっす、パチパチ、 T シャツ見たいっすってコメント来てますよ、ひなさん。ひなに手まーす、ツイッターの手まーすと、ツイッターチェックだな、ツイッターチェック、ね、あ、私たちね、ツイッターみんなやってるので、あの、ね、見てる方でね、神宿をね、まだフォローしないよって方はね、ぜひね、フォローしてくださいね、ぜひぜひ、してして、ひなちゃん、ちさまで、懐かしいな、うん、闇だね、ね、ひなちゃんって来てるよ、ひなちゃん、うち顔なしくさん、ナッピーは何か何か言ったの、うちもこれ見た、ナッピー何か言ったのナッピー何か言ったの、ナッピー何か言ったの、何か言ったの、いや、お笑い館行ってきた、はい、つまんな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 い、ちょっと振られると思って考えたんだけどね、ひなの背中出てこないわ、ひなの背中、もういいのよ、今日なんで背中見せなかったの、最初最初背中見せじゃない、あ、あなたの大福を見てるあれじゃないの、背中の方が良かった、背中の方が、背中の1分の方が全然、今ちょっと振り返っちゃって見ちゃう、全然、皆さん、スクショの準備はよろしいですか、で、あのさ、いつもと変わんないのよ、でかいよ、でかい、でかい、今日も安定の広さ、いや、膨張色なのよ、ピンクってじゃ、何ピンクにしたの、でもピンクが好きなの、ごめん、みーにゃん、わざわざ撮ったくせに、リキのピンク、そう、あと神宿最近、インスタ始めました、あ、そう、そう、始めました、インスタグラム、インスタグラム始めたのでね、皆さんまだフォローしてない方、インスタグラムやってますのでね、やってますよ、神宿、インスタでしか見れない写真動画上がってますので、はい、気になる方はぜひチェックして、チェックしてね、ね、父の背中ってきてね、え、やめてお父さん、お父さんのようなでっかい背中、でっかい背中でね、みんなのことを支えたい、ビッグ背中、ビッグ背中、いや、いいね、強そう、すごい、他の3人はなんか最近買い物したとかないの？最近買い物、あんま買い物しない？何買ったかな？チョコレートばっか買った？うん、チョコレートは買ったけど、ね、何のチョコ好きなの？メルティーキスが大好きなの。冬だからね。何味？何味？え、普通のかイチゴ。でも抹茶は食べられないの。あ、緑のくせに？そう。うわー。だから見て、意識低い。ね、意識低い。野菜も食べれない。苦いんだよ。野菜最近食べてるから。え、本当に？うん、ピーマン食べられるようになったもん。ブロッコリー残すナッピーが？ブロッコリーはちょっと無理かな。ちょっと無理だな。何を最近食べれるようになったの？ピーマン。うん、あと、あ、何と、玉ねぎ、玉ねぎ、玉ねぎ食べれるようになったの、うん、あの、美味しいものなんでしょ、食べてたね、食べてたね、中華料理屋さんの時に食べてた、サマーはね、うん、サラダ
けは無理。下だらけは無理、ね、味がめっちゃついてる玉ねぎならいける。なるほどね、そう、じゃあ進化したということで、まあどうでもいいか言われちった、言われちったよ。はい、じゃあね、そろそろね、この辺でね、この番組初のなんとゲストを、ゲストさん、そう、ゲストがいるんです。今日はゲストの方をお招きしたいと思います。この方です、どうぞ。ここでね、番組初のゲストね、スピリチュアル占い師のちえさんです。ここに、簡単にプロフィール説明をさせてください。はい。ちえさんは14歳の時に事故に遭い、その時から人のオーラや亡くなった人の霊などが見えるようになりました。その力と星占いを使ってこれまで、約何人ですかね。400人。すごいな。400人の芸能人や、著名人を鑑定されてきた大人気占い師さんなんです。すごい、はい、よろしくお願いします。お願いします。もうなんか、はい、すごい神山さんのファンで、ね、なんかもう2年ぐらい原宿パーティーナインっていう番組を、あのアメーバの番組でやってるんですけど、はい、一番緊張してます今日が。もうほんまみたいな感じで。嬉しい。全然ですよ。ありがとうございます。今日なんか初ゲストですよ。そう、初ゲストって聞いて、でなんか元々あのティフを見て、すごい、なんかすごいこの人たちと思って、でこのディレクターさんに、あの神宿すごい来ますよってお話ししたら、いやちょうどハマってるんですよねってお話しして、でなんかちょっと今度この原宿パーティーナインっていう番組のゲストに呼ぼうかって言ってたら、逆にもこちらの番組が始まってしまって、ぜひですよ、ね、そうで私がそう初めてゲストに呼んでいただくとかも、いやー、本当嬉しくて、こちらこそありがとうございます。すごいですね、人のオーラとか。そうなんです、亡くなった人の霊が見えるという。そう、すごい、なんかさ人から感じるものみたいなやつで、でもその神谷さんのこの1年ぐらいですごい発せられるオーラみたいな、すごいなって言うんで、なんかあれです、マックス村井さんの動画をきっかけに知ったんですよ。あ、そうなんですか。で、ずっと見てたけど、どんどんなんかそのなんていうの、芸能人オーラみたいな、強くなるっていうのがあるんですか、オーラが。はい、なんか、いやー、すごいね、すごい嬉しいですね、はい、ということでね、はい、今日はね、私たちのことも占ってくれると聞きました。ねー、もう嬉しい、それがもう一番嬉しくて、でもなんか、ね、すごい緊張するね。占っていきたいと思います、はい、占いとか皆さん好きですか。あ、大好きなんですけど、怖いっていうのめっちゃありますね。怖い、ナッピーとかもめっちゃあの泣くかもしれない。怯えてる。もう泣きそうな感じになって悪かったら泣いちゃうかもしれない。いやいや、もう悪いこと言えない。はい、ということでね、はい、まずはあのどんなことから見てくださいますかね。私はじゃあまず皆さんの性格的なものから占っていきたいと思います。はい、うん、ドキドキする。いや、なんか真の性格とかバレたらアイドルやってられない。闇深い。そっか、闇深い。本当はこういう人みたいな。本当大丈夫なの。もう本当はこんな人も全部わかるので。怖い怖い、すごい、わかるの、すごいな、本当に。うわ、緊張するね。さあ、誰から占いましょう。じゃあ誰から行く。誰から行こう。みなちさんから行きます、じゃあ私から、はいはい、え、怖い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 、何？いや、目が高い。私、人を見るとその人のオーラとかが見えて、はい、それプラス星で占ってると結構面白いんですよね。なんかあれですね、あの私たちメンバーカラーあるんですけど、それじゃない可能性も、可能性の方が結構高いですよ、真の色みたいなね。やだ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 、すごい。一ノ瀬のオーラの色、何色だと思います？赤がいい。赤のイメージが強すぎて。明るい色だと思う、私は。うん。明るい色。見るのが怖い、見るのが怖いよ。暖色って言うんだっけ、そういうの。暖色。お、暖色。暖色。はい、みかちさんのオーラの色、こんな感じです。え、めっちゃいいの？もう、まさに、なんか、カラーと一緒でですね。で、感じるのはこういう赤のオーラがすごく強い。
強くて、もう本当のアーティスト肌の人ですよね。天才肌みたいな感性の人だなっていうのをすごく感じるんですよね。だから感性で動くから気持ちが乗っかるとすんごい実力とかパワー発揮するけど、乗っからないとみたいな、その差が激しい部分があるんじゃないかなと思って、だからすごく正直者で、なんて言うんだろう、あの得意分野と苦手分野は結構はっきりしやすい、わかるかもしれない、はい、ところがあるんじゃないかなって思います。で、先見の目があるみたいな、ちょ結構ひらめきで物事動いたりとかするので、なんかこれがなんか流行りそうじゃないですけど、好きなものが後から流行ったりとか、あります、そういうのがすごい多い人だと思います。なんかこれ来そうみたいなやつがすごい当たったりとか、なんかそういうなんとなくの感性で選んだものがいい方向に行くみたいな、すごい、そうなんですよね。みんな安心して私を押して、はい、すごい。じゃあ次どんどん、ありがとうございます。軽くなんですけど、はい、めっちゃ嬉しかったけど、すごい汗かいたよ。じゃあ次誰行きましょう。あ、次、あ、じゃあ次誰を占いますか。じゃあ誰か、どうしようかな、次のじゃあ、じゃあ、ヒナプと隣に、じゃあ、よかった、なになになに、すごい気になる、ヒナプ、怖いわこれ、やだ怖いよ、全然怖くないです、ね、いや、はい、ヒナプさんがこの中で一番変わったオーラ持ってます。おお。それだけ感情の引き出しがあるっていうので、だから結構面白いタイプの人でですね、あの性格的に見るとですね、あの外見と内面のギャップがすごくて、あの地に足がついてるっていうか、もう本当にあの精神年齢が高いなって思うんですよ、ね、で、あの頭が良くて文化能な人だなってすごい、確かにすごい、めっちゃ当たってるわ、なんかセンスみたいな感じの人だなっていうので、超マイペースだから自分のペースで淡々とやっていきたい人だなって思って、なんかちょっと不思議な感じの人だなって思います。なんか同じようなオーラがタモリさんとか独特のマイペースを気づいてくみたいな、すごい、みたいな人だなと思って、だからあれです、あの芸術の才能がすごいありますね、絵とか音楽とか、そっちの方向がどんどん伸びていく人だなって思いますね。なんか本当なんか異質みたいなオーラを持ってる人ですね。すごい、結構あのこだわりとか強いんじゃないですか、なんかハマるとコレクター癖があるみたいな、なんかそういうのも、なんかその色合いでもこういうのがばっかりみたいな、ピンクしかすごいな、そういうピンクしかですけど、オーラは緑と青ですね、すごい、めっちゃ当たってます、すごい、賢いですか。じゃあ続いて指名してください、誰か、メイかな、うちの、ちょっとナホは残したい、なんでやない、お願いします、怖い、何だろう、よかった、なんかちょっと異質だ、いや続いてメイリーさんのオーラの色こんな感じです。近い、水色なんですけれど、明るくてふわっと、あのオーラがちょっと弱めなんですけど、人 で水色の人っていうのはどういう人かって言ったらですね、はい、まあ、基本的に直感がすごく優れてたりとか、人をすごく見抜く人なんですよね、なんかこういう人だなとか、そうやってすぐ察知したりとかするんですけれども、なんせこの優しい感じのオーラが出てて、愛情がすごい強い人だなって思いますね、だけどもなんか精神年齢高すぎて徳積みすぎて、なんかおばあちゃんみたいな感じ、精神年齢高い、高い、そう、なんか精神年齢高いんだ、私中学生ぐらいだったんで、意外となんかそういう面があるんじゃないかなって思いますね、なんか結構本当に、はい、なんかちゃんと自分の意思とかがしっかり知ってる人だなって思いますね。なんかあのこうって思ったらすぐ口に出ちゃうし、顔に出ちゃう、
寝ると解消されるみたいな、そういう捨て寝もするよね。捨て寝めっちゃします私。すごい、すごい、すごい、自己解決できる人で、そういう意味で精神年齢高いなって思った。あら、嬉しい。もうなんかでも泣きそう。じゃあ続いて、はい、どなた行きましょう。じゃあミーニャンで。ミーニャンね、オッケー。あ、いいよ、ここで変わる。持つなよ、お前。椅子は椅子で、みんなの椅子あるんだ。はい、お願いします。はい、ミーニャンさんはこんな感じです。黄色がすごく強くて、黄色の人どういう人かって言って、明るさももちろんあるんですけれども、あのものすごくあのなんていうの、シャイな人が多いんですよね。わ、自分のオンとオフがしっかりしてるみたい なんか周りを盛り上げようみたいな感じのところがあるんじゃないかな。だからこそなんかみんなが笑顔になるのが一番いいから、もうみんなを心配かけないようにみたいな、あとなんかみんな要なんかなんて言うんだろう、あの楽しませようみたいな気持ちがすごく強い人だなと思って、頑張り屋さんな人が結構多いですね。黄色、ただ黄色の人はちょっと欠点もありまして、あの飽き性、あー、黙りやすくて寝しやすくて冷めやすいみたいな、そうなんだ、めっちゃところがあるんですよ。なんか継続力に欠けるんですけれども、その分なんかあのじっとしてられないみたいな、そんな感じのところがあるんじゃないかなって思います。じゃあ次、どなた。ありがとうございました。マジか、姉ちゃん買い物行ったらすぐ帰ろうって言うもん。疲れちゃったんだもん。早いですよね、スピードが。やばいね、お願いします。緊張する。何色だと思いますか。私は黄色かな。自分で言う。明るい色がいいな。でもおナッピーさんのオーラの色こんな感じです。お緑まんまなんですよね。うわー、髪の毛すげー、すごい。緑な人っていうのはもう本当一言ですごく天然な人ですよね。一生懸命頑張りなんですけど、一生懸命やってるけどちょっと抜けてるみたいな感じがあるんじゃないかなって思いますね。で、あのなんていうんだろう、自分で思ったことを言葉にしたいけど、言葉にしてるうちにわけわかんなくなっちゃう。これなんだっけ、これなんだっけって感じだけど、ああ急がなきゃって言いながら何もできないみたいな。あ、めっちゃそう、せかされるとパニック起こすみたいな感じで、パニックやりました。だからすごい本当に可愛いって感じで、周りから愛されてなんかわかんないけど、いろんな人に助けてもらえるっていう感じだと思う。それけどそうかも、はい、思います。めっちゃ当たってる。いいことばかり言い続けてきましたけれど、うん、はい、実は今日はもう一つ占いが、ね、はい、あるんですよ。結構当たってました。めちゃくちゃ当たってました。めちゃ嬉しい。その通りすぎてすごい、すごいな。はい、ということでね、今日はね、はい、なんとね、見てもらうのはオーラだけではありません。はい、ちえさん監修のこんなコーナーへ行ってみましょう。スピリチュアル占い師ちえ監修2017年神宿運勢ランキング。イエーイ。はい、ちえさんには事前に私たちの2017年の運勢を占っていただきました。今回は運勢のいいランキング形式で発表していきたいと思います、はい、ということですね。こんな感じでランキングがありますよ。見てください、最下位ドクロついてるから。やだドクロ、やだ。2017年でしかもこれから、これから、ね、これからついている怖いわけなんですけれども、まずは、まあ、3位ぐらいから、3位ぐらいから、はい、3位ぐらいがいいな。じゃあちえさん、はい、早速発表お願いします。3位、おお、意外だった。意外って言ったら悪いと思ったの。いいと思ったの。はい、あの3位っていうの
の真ん中なのでですね、うん、あのかもなく不可もなくあのちょうどいいみたいな感じの一年になる感じなんですけれどもですね、はい、あの実は来年っていうのはですね、あの今年一生懸命力つけたことがやっと開花するみたいな年になるので、なのでやっと実力を認められるみたいな、泣けそう評価される年なんですけれども、あの星で見ていくとですね、あの金運恋愛運が停滞みたいな感じなんで、あの何も変わらずみたいな、仕事運だけいいみたいな、仕事が何かいいねそうで、なんか結構あの信用っていうのがキーワードだったりするんで、みんなから信用されたりとか信頼されていろいろ責任感が来ると思うんですけど、それをちゃんとあの裏切らないように活動して評価されるみたいな年になりますね。いい、私なんか前去年かな、なんか去年占ってもらった人に2016年は努力の年って言われたんですよ。そう、めっちゃ言われたよね。でそこ頑張んないと2017年はうまくいかないみたいな、2016年の努力が2017年に行くって言ったのよ。なんかあのちゃんと収穫の年みたいになっているので、うん、泣かないでって言われてるから泣かないで、ほらみんな泣かないで、メイリン本気なんだな、メイリンピュアすぎって来てる、うん、ありがとうございます、なんかよかった、うん、さあ、はい、それでは次、怖くなってきた、2位の方かな、2位の方お願い、あ次は、2位の方ですね、お2位の方はおイゴンさんです、ね、ぼちぼちですね。ちょっと待って、1位分かんなかった。あの本当に仕事もそうですし、いろんなことが入ってくるんですけれども、何せ自分がすごい向上心強いんで、もっともっとみたいになっちゃうかもしれないんですよ。だからある程度のところで満足するみたいな、今がベストって思うことが大切な感じがですね、あ、はい、でいろんな分野になんかあのの仕事が入ってくるみたいなことも出てるので、うん、結構あのソロでみたいなやつ で中でもやってほしいのは演技やってほしいんですよね、すごいなんか女優さんの推し持ってるんで、でも女優になりたいんでしょ、なりたい、うん、もうまさに、はい、なのであのそうですね、一つのお仕事に、まあ、全力でちゃんとやっていけばみたいな感じで良くなっていくみたいな年ですね、まあ、満足してやっていくみたいなのが大切ですね、はい、さあ、ありがとうございます、続いてめっちゃいい、次はじゃあ4位いきましょうか、4位は、はい、ひなぷさんです、なんでだってピンクなんですよ、4位だって、すごいそんなネガティブにならないねあのですね、来年っていうのはですね、忙しくなるんですよね、本人の中ですごくいろんなことが、ですごく大切なキーワードがバランスを取るとかなんですよね、あの忙しい中で自分の中で優先順位をつけていくみたいなことが大切になっていくんじゃないかなって思います。結構なんかあのなんだろう、これもやりたいあれもやりたいで結構自分の心が大変になっちゃうみたいな可能性があるので、あと一つ気をつけてほしいのがお金遣いがすごく荒くなる年です。あ、怖い、趣味に費やしすぎみたいな、怖い、だいぶ大丈夫なんだよ、それつけないと多いだろう、うん、そう、なくなってっちゃう感じがバンドが好きなんですよね、バンド活動も大事だけど優先順位でバンド優先順位で、で、来年20歳になる、来年20歳になったらもう一つ気をつけてほしいのがお酒、お酒がなんか飲まれちゃう感じの星もって、キャラが急変する可能性があるから、そうやばい、気をつけて、やだよ、ひなさん日焼けの声とかキャラが変わっちゃうから、ちょっとそれ最初は禁酒でお願いします、イチゴールで飲んでれば禁酒でした、続いてもう最後心臓がやばい、今1位と4位のですね、はい、こちら1位と5位だ、心臓がやばいなんですけれども、あと残ってるのはお二人なんですけれども、心臓がやばい、どっちだ、どっちよ、どうしよう、はい、じゃあね、ちえさんにはね第1位の方からね、はい、発表をしてもらいたいと思います、じゃあお願いします、はい、第1
1位は、何やってもみんなからなんか、あの評価されるみたいな年で、みんなさんに至っては何しろがないんですよね。もう本当に、あのなんかわかんないけど、なんか好調で進むみたいな年になっていくんじゃない。ちょっと来年受験なんですよ私。じゃあすごくいい。大丈夫ですかね私、うん、今の感じのかだとすごくいいですね。ちょっと頑張ってきます。ちょっと自信つきました今ので。そうです、なんかあの心配してたよりも案外へっちゃらみたいな感じなんですよね来年。なんか全てがあれ意外とうまくいったみたいな感じなので、もうイケイケどんどんでやっていってほしいなと思って、はい、さあ続いて、ありがとうございました。関口ナッピーやばい、私も心が痛む。はい、じゃあ最後、はい、最後ナッピーなんですけれども、どんな年かって言ったらですね、結構あの耐える年みたいな年になっていくんですよね。なのでいろいろ成長していかなきゃいけないっていう部分が一番なのと、耐えてくるからすごく本人が大変で、だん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 色気がなくなる年みたいな。これ以上色気がなくなる男性性が高まる年みたいになっていくんですけれども、もう一回リセットの年みたいな感じで、来年中に乗り切ればそこから3年間はすごく良くなっていくみたいな。はい、なので来年1年間ですね、だからなんかそのこう、あの逆になったみたいな感じで、今年が努力の年みたいな感じで、努力もなんかやってこうよりも辛抱するみたいな年になっていくんじゃないかなって思います。努力すれば2018年は良くなれますね。良くなります私は頑張ります。はい、でもね、ちゃんとその先がある感じで、5人とももう全体的に私はもう本当にもう応援してますし、いい方向に向かっていく感じがしてるので、ナッピーのこと、ナッピーさんも向かっていくと思うんで、あと面白いのが5人ともバラバラなんですよね、オーラが。あ、そうなんです。だから多分コンセプトとかもバラバラですから、なんかいい意味で刺激し合えるみたいなところがあるんじゃないかなって思いますね。いやすごいな、やっぱ。なんか他せっかくですから聞きたいこととかありますか？何がいいかな。なんかどうする？やるといいこととか。やるといいこと、はい、知りたいです、めっちゃ。あ、そうですね。じゃあ端からメイリンさんはですね、はい、目から出るパワーがすごく強いんですよ。目力もあるんですけど、なのであの今の感じも素敵なんですけど、顔を出した方がすごく、はい、ということは前髪を変えた方がいいってことですか、ね、前髪センター？センター分けにした方がいいですか、ね、とか、まあ、今の感じでもしっかり分けるとすごいパワーがめちゃ分けるよだって思いますね。本当ですか、はい、え、じゃあちょっと後々ね、なんかあるかもしれないね、はい、もしかしてショートカットになるかもしれない。足見にしちゃうかもしれない。はい、でイナプさんはですね、でも結構あの芸術性があるんで、音楽とかさっきも言ったような絵とか伸ばしていくといい感じですね。楽器とか始めたらどうですか？おお、あ、でも声部だったよね。あ、サックスで決めた。おお、すごい、ぜひ伸ばしてみたりとか、または新しい、全然違う新しい楽器やってみたりとかいいと思う。またお金出ちゃいますね。マジで注意しながら進めてる感じだって。それを使ってもライブ行かなくなるっていうのはいいんじゃない？皆さんね。ね、ママに面倒見てもらおうか。ママに管理してもらおうかね。ね。はい。はい。あれですよ、あのはですね、あのとにかく趣味も全部いろんなことを広げていくとよくて、であとは旅するといいですね。旅？旅行していろんななんか世界見るといいんじゃないかなって思いますね。はい、方向音痴なんですよね。方向音痴だったらちょっとなんかそのまんまじゃなくて、何かを見ながらみたいな、地図を見ながら、はい、なるほど、やってったりとかしたらいろいろ、だからいろんな景色を触れるみたいな。一人の方がいいですか？あ、でも一人の方がまあよりいいんじゃないかな。友達とでもいいんで、ね、あ、私ついていこうか。あ、お、さすがしっかりしてるから。しっかりしてる。なんで
しっかりしてない。失礼な精神年齢高いから私おばあちゃんだから大丈夫。おばあちゃんと一緒に連れていくの大変だわ。おんぶさせられそう。ありがとうございます。ミーヤンさんとかはですね、あれですよ、あの結構勉強とか、はい、なんか知識つけるといい年みたいな。まさに勉強、あれですよね。頑張ります。今すごい。そうそうそう。で、あとはなんかあのじっとしてられない性格ですけど、来年は結構じっとしてそうやってなんか自分に知識入れるといい年みたいな感じです。勉強頑張ります。じゃあ最下位のナッピーさんは。ピーさんは何ですか。いや素晴らしい、素晴らしい。何ナッピーさんはもう本当にいろんな人に助けられながら本人頑張ってることをみんな見てるから、あのうまく伝わらなかった時もいろんな人に救われながらってね、あの友達とかこういうメンバーとかを人に作られてる。おかしくない。あの愛されキャラさんで、そうやっていろいろなんかね、あの人に優しく接してたらだんだん上げてもらえるみたいな年になってるんで、優しくしてみんな支えてね、今年も来年もね。あ、来年もだ。来年頑張ります。こっちにティッシュありますよ。ティッシュある。ありがとうございます。はい、そんな感じで応援してるんで頑張ってください。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ではね、はい、それではちえさん、本日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ちえさんから何かあのお知らせすることありますか、最後に。はい、私のトークライブが12月17日、6時から表参道グラウンドという場所でやります。で、11月26日からチケット発売されるので、そこでは占いとか、あと開運情報とかお話ししてて、あの来年の開運法であったりとか、そういうこともお話しするので、ぜひ興味持った方は遊びに来てください。いや、絶対来た方がいい。これ本当に高いね。絶対来た方がいい。めっちゃ当たる。めっちゃ当たる。めっちゃ当たる。本当に私も会えたことも一生の思い出として。よかったらあのライブとか遊びに来てください。でも、まあ、チケット取ったんです。2月のゼップ。あの自分でチケットあの一般で一番一般じゃないから E プラスで自分で取って。すごい、ありがとうございます。嬉しい。ちょっと頑張ろう。マジ頑張ろう。次の時までにちょっともうちょっとよくちょっとね、ちょっとまたステージ上になった時のオーラも違うんで、それもまた堪能して楽しみにしてるんで、ぜひ。ちょっと私オーラ強くなるよ。強いね。頑張ってください。というわけで、はい、ということで、それではちえさん、本日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。いやー、すごい。いや、怖かった。ナッピー大丈夫だよ。コメントがね、いろいろあれて、なんかね、すごいね、あの安心したようで、ちょっと本当にあのぐさっとくるところも結構多々あるというか、見ている人はあのどんな感じでしたかね。あのどう思ったかな。ちえさん素敵って書いてある、ね、すごい可愛らしい方だったね。私本当になんかこういう占い師の方って本当になんかもうマント被ってるっていうイメージだったから。クリスタルみたいな、こういう感じでしょ。そう、だからグツグツやってそうな感じだったのね。魔女じゃん。もうめっちゃめっちゃおしゃれだし、めっちゃ可愛かった、ね、めっちゃ可愛かった、ね、すごいね、あれすごいズバズバとね、占いを言うのがすごいギャップがあるというかね、はい、でもちょっと自信がついた。自信ついた。すごい、ね、1位だからだろ、それは。ほんと不安だったもん。マジ勉強面、ほんとにミキダメだからさ。まあ、でもそれはね、来年不安っていうのあったからね。頑張ればいいことってなるから、うん、ちょっと改めて頑張ろうって思った。なるほどね。タモプって言われてるってよ。タモリさんとオーラが一緒の日の出。もしもしなんかね、すごいよね。めっちゃすごいと思う。ね、超マイペースで。ミュージックステーションとかで一緒になったらなんかね。うん、私一緒なんですオーラが。突然絶対スルーされそう。ちょっと絶対話そうね、これね。絶対話そう。うわ、夢ができましたな。すごい。ね、ナッピー元気出そうぜ。ね、なんかみんなも応援してくれてて、なんかまた泣きそうになってくる、これ見ると。一緒に旅行こうじゃん。え、いや、一緒に行こうかな。一緒に行こうよ。私も行くよ。どこ行く？どこ行こっか。
とこ外国行こう、外国行こう、外国行こう、イエーイ、みんなお金ないから行かないと一人で、ね、ね、東京で仕事してるってね、いやそれぞれね、なんかねちょっとね運が上がるように頑張っていこうね、頑張ります、はい、さあ、はい、ここでね私たちからもねちょっとお知らせをさせてください。はい、12月6日セカンドシングルカムチャッカーアドベンチャーが発売決定されました。イエーイ、カムチャッカーアドベンチャー、カムチャッカーアドベンチャー、これです、はい、すごい、こちらです。でリリースイベントもまたあの発表していくので皆さんぜひツイッターなどチェックしてください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、そしてあの先ほどちえさんが買ってくださったという、はい、あの12月28日ゼップダイバーシティでのワンマンがあります。ね、イエイイエーイ、神が宿る場所、私たちの無限の可能性を信じてみよう。ちょ、もう一般チケット発売中ですので皆さんぜひぜひお越しください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。みんな遊びに来てくれ、オーラ放つから、オーラ、キラキラな、キラキラのオーラ放つから、ね、はい、それですね。さらにあの私の告知なんですけど、アメステージでね、あの神谷田橋間メイのメイを好きになーれをやっています。メイスキ、略してメイスキ、あ、下に書いてあるね、メイスキ、はい、ですね、次の放送は11月15日のね、夜8時からです。はい、はい、詳しくは神谷田公式ホームページのスケジュール欄から、確認してみてください。よろしくお願いします。お願いしますそう、この前ね、あの相談とかしたから、うん、相談コーナーやって、ミーニャン推しの人がね、なんかちょっとね、ミーニャンどうしたら可愛い笑顔見せてくれますかって、ミガムシを噛みちぎったりとかもう、ミキ可愛くないのかな、普段いや苦笑いしてる、苦笑い、でもね、笑うと顎出るからちょっとなんか、うまくちゃんと笑えないんだよね、ほら、すごい出るやん、ほらちょ、横向いて、横向いて笑ってほしい、横向いて、いやいや、絶対放送事故っちゃうから、ミキ放送事故っちゃうから、放送事故じゃなくてね、はい、楽しい今日もね、はい、ということでね、これなんて読むのかな、19,500 人の方っていうの、一中あ、ってことだよが見てくださってるのかな、すごい、しかりやめるのかな、すごいよ、19万ではないよ、そんな言ったらすごいことになっちゃうから、19,900 万、あら、で今日もね、たくさんの方が見てくださって、しかもたくさんのコメントが届いております。ありがとうございます。ありがとうございます。コメントがね、1300来てるね、1300、すごい来てる、見に行くよ、行くよ、嬉しいね、嬉しい、嬉しい、でもうちいつ占いしてもめっちゃ結果いいんだよ、去年も良かったね、去年もめっちゃ良かった、常に、ね、いいよね、すげー、なんか、いやでも分からん、そのうちドーンってくる、いや、最悪ドーン、いやでもなんか天才肌って言われてるから、もう生まれてからも天才なんだろうね、持ってるものがあるよね、あるのかもね、常に割と楽しく生きてるからね、よかったね、よかったね、よかったね、いつも地味に悪い地味に悪い、なんか大体4位の立ち位置だよね、そう、あとね、地味なのなんか悪いんだよ、でもさ、5位だとさ、すごい悪いっていうイメージが残るじゃん、4位そんなに残らないけど、なんかこの1年なんだろうなって思ったら4位なんだよね、今日の印象で言うと、もうタモリさんっていう印象で、でしょ、他あんま残ってないでしょ、うん、タモリさん、とりあえず次からサングラスを常にかけて、OK、わかりました、私2位が良かったな、でも3位、うん、3位ってなんか良きも悪くもって感じだったじゃん、いいじゃん、普通が一番いいよ、去年が悪すぎた、本当に、あでも去年本当に運勢悪かったね、私ね、どんどん上がっていけばいいんだよね、あ今年か、今年最後までか、もう本当に当たりすぎて本当に涙出た、なんか、うん、悪いことは言われてなかったんだけどね、あ、2万人いった、はい、おーありがとうございます、ありがとう、嬉しい、2万200人だね、急に増えた、うん、すごい、ありがとうございます、はい、ということでね、あら、雨ステージの、ね、見て、閉めますわよってちょっとあれ入ってる、完璧、完璧で、そろそろ番組閉めますわよすごいね、ダンディーな男性のスタッフなんですけどね、大学にね、お姉入っちゃってるね、そういう感じなんだろうね、きっとね、お姉なんだろうね、はい、ということで、そろそろね、お別れの時間となりました、はい、じゃあ最後もね、みんなでここで挨拶して閉めますかね、はい、はい、皆さん、今日も見てくださりありがとうございました、以上、私たち原宿発、せーの、神宿でした。